はい、こんにちは。今日は山口県岩国市にあるヌタバラ集落に来ております。まあ、今回探索する場所はこのヌタバラ集落の近くにある建物になりますので、ちょっとねヌタバラ集落の方立ち寄ってみました。これからまあ移動して行きたいと思います。まあこのヌタバラ集落もまあ廃村なんですけど、見てわかる通りの誰も住んでない静まり返ってます。はい、それではね移動していきたいと思います。移動してきました。今回の目的地はこの先になります。この先になんか建物が Google マップで確認できたので、そこをね調査しに行きたいと思います。ではねこの先進んでいきます。で一応ねここに山小屋って書いてあるんですよね。もしかしたらね山小屋かもしれません。ではね進んでいきます。ここはね歩いてしか進めないようですね。国土地理院を見るともう一つ進めるような場所が破線があったんですけど、見つけられませんでした。ですので、ね、ここはね進んでいきたい。なんか重機が通った跡があるにはあるんですけど、まあ実際この先に何があるか全くわからないです。20分ぐらい歩かないといけないんではないかなと思います。まあ雑談しながら進んでいこうと思います。このような場所ですね。この近くに押し潟に集落、ヌタバラ集落、日浦集落、遠掛集落があるんですけど、押し潟に集落がかなり懐かしいです。押し潟に集落は多分1000人ぐらいチャンネル登録がいた時に、ね、探索に行った場所なんですけど、今6000人になって本当ありがたいです。チャンネル登録と再生数とコメントが本当モチベーションにつながっております。なのでねこれからもね頑張っていきたいと思います。なんか丸太の椅子がある。なんだろう、あと730メートル、一本松って書いてありますね。やっぱり山小屋なのかな、上側。なんかそんな気がしてきましたよ。鳥のさえずりがすごく癒しになります。今3月7日かな、今日は。なんか上に石垣がある。見えるかな、なんだろう。またね丸太の椅子が見えてきました。500メートル、カルキバナと書いてありますね。川の流れに沿って石垣が組んでありますね。また建て札が見えてきました。あと295メートル、
丸子橋と書いてあります。22年の5月、まあ割と最近ではないかな、最近ではないか、うん、でもね、これをね見るとね、どう考えても棚田があった跡があるんですよね。これ絶対棚田でしょ。昔もしかして集落が築かれてたってことですかね。こっちにははしごがある。そしてね、棚田の跡もありますね。お墓ではなくて仏様ですね。失礼します。多分こっちで合ってると思うけど、どっちが正しいのかわからない。見えてきました。何かある。建物が見える。もしかして住んでるとか言わないで。これね、なんか走った跡がある。一輪車かなんか。わかります。一輪車かなんかある。二輪かな。するんだと思うけど、ウェルカムって書いてあるのかな。多分ウェルカムって書いてある。一瞬トーテンポールかと思いました。黒です。あ、山小屋だ。すごいな。なんかすごいこんな場所。なんかすごい山小屋誘導寺。黒の絵が多い彫刻と、何ここ、なんだろう。今ね来た場所ここ。こんにちは、失礼します。郵便ポストかな。土器で編んだ鎖みたいな。ちょっとね、これ入っていいのかわからないから。もうね、多分ね、これ普通に山小屋だと思います。トイレも、結論は出てるんですけど、あとね、鳥居かなんかもあったと思う。鳥居じゃなくて神社、この先にあるみたいです。ちょっとね見てみます。これは作物育てていたんでしょうね。枯れてますけど。なんかある。失礼。
します。こんにちは。さすがにいないよね。はい。もう少し上に上がってみます。この皮は枯れてますね。よいしょ。もう少しだけ進んでみます。なんかこの先に神社があったようです。今あるかどうかわからないんですけど、進んでみます。どうなんだ。こうね、岩がゴロゴロしてる。なんだろう、この辺水田跡っぽいですね。もともと山小屋ではなくて家屋だったのかもしれないですね。一般の。倒木がある。これは誰も進んでないでしょうね。この辺りに神社があったようなんですが、なんだろうね、これ子供の長靴じゃない？長靴ではないか、ヒールみたいな。ここに臼がある。そしてトタン。ここに家屋あった？と陶器がありますね。うん、なんかある。あれなんだろう。なんかね、ここに水鉢がある。これは何？何だろう。機械的なもの、鉄がある。よく見たら臼が2つある。こことあそこ。神社の表記はね、この辺りなんですよね。ここに神社があったのかもしれない。なんかこの辺りになってる神社は。ないな。はい、下ってきました。結論から言うと山小屋でした。まあね、かつては民家だったのではないかなと思います。はい、ということでね、神社もなかったのでこれで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。失礼します。